さあ、まもなく東京11レースアハルテケステークスの発送です。3歳以上オープン 1600m のダートコースにご覧の16頭が出走します。1番人気は4番のガンダルフ 3.3 倍、2番人気15番のアラジンバローズ 4.5 倍、3番人気が2番の大勢サムソン 5.0 倍。それでは東京11レースアハルテケステークスの発走です。スタートしました。ほぼ五分か、ちょっと内の方でダッシュがつかなかった馬がいますが、外コースタートは13番エイシンギブ、ギアアップ、それからその内をついて今先行馬が各馬上がっていきます。まずはデーマートムが行きました。それから6番のサトノロイヤル、内からは2番の大勢サムソン行って、その直後は外からソリタリオ、あとは外にいるのがオレンジの帽子エイシンギアアップです。そのうちには9番のリパッセが上がってきて先行集団固まりました。中段には間を通ってサンライズラポール、そのうちから1番の大新インディ、外からはサンダーブリッツが行って14番ディアセオリー、あと4番のガンダルフ、レーン騎手は後方から、その後ろは11番のスマイルが行って、その外を通ってアラジンバローズ、後方で足を止めています。そして7番のナインオアイボリーがいて、その外から16番の名勝未来です。3、4コーナーの中間点にかかりました。前はこれから4コーナーのカーブ、外からスーッと各馬が上がってきます。テイエムアトム、それからエイシンギアアップ、この2頭がうちの大勢サムソン、さらにはサトノロイヤルに襲いかかってきて4コーナーカーブから直線コースに向きました。あとはうちにディパッセ、黄色い帽子、これが上がってくる。その後ろからは外を通って緑の帽子が伸びてきました。これがソリタリオ、この辺りです。前の争いは抜けている2番の大勢サムソン、リードが3馬身ぐらいあります。残りは200で大きくぶっちぎりました。2番手には4番のガンダルフが上がってきている。その後は外からアラジンバローズ、先頭の2番大勢サムソンは大楽勝です。最後は持ったまま1着でゴールイン、2着が4番のガンダルフ、その後追い込んできたアラジンバローズという体勢。